2009年に結婚したんですが、その前から来てすぐ付き合い始めたんですね、今の旦那さんとは。で、彼がコロンビア人なので、お互い英語も第二言語だし、お互いね、知らないことばかりなので、彼も大学卒業してきたというので、なのでよくわからないって二人で言ってます。英語もこれでいいの？と、なんというか、お互いにわからないことも多いので、やはりそれはちょっとつらいですね。どちらかが自分の国であれば、やっぱり生まれた時からのなんていうかコモンセンスみたいなのがあると思うんですが、それがお互いな、あの二人ともないので苦労してます。はい。そうですね、子供が生まれて、日本で子育てしたことはないので分かりませんが、こういういい環境で育てられるのはいいかもと思います。もちろん日本で育てるのもいいかなと迷ったりもしますが、彼女にとっては一応こうしたあの3言語に囲まれるっていうのも、もちろんとてもあの有利なことになると思うし、成長にとってもなんていうか豊かにしてくれる面があると思うので、それはとても良かったなと思います。私はもうはっきりと自分が生まれ育った場所、もうずっとそこで生まれ育って実家もある場所なので、そこがふるさとなんですが、ちょっと照れくさいですね、ふるさとというのは。でもホームというと、今はないような感じがして、今ちょっとそうですね、少し前までは、特に娘が生まれる前までは実家だったと思います。実家のある日本だったと思う。日本というよりもやっぱり生まれ育った土地がホームという感じがしましたが、今結婚もして子供も生まれて家族ができて、自分の家族ができて家を離れたという感じにもなったし、コロンビアでもなく日本でもなく、かといってシドニーの人という感じも自分ではしないので、どうでしょう、ちょっと居場所がないって言ったらネガティブになってしまいますが、どこにも属してないという気がします。